命が続く街で君だけ優しく輝いてる Don't stop carry on 諦めない Don't stop shining on 壊されない愛になるよ空を包むように抱きしめている抱きしめているリガミリティアの新しい機関になったジャンヌ・ダルクにウッソの父親ハンゲルグ・エビンがいた。ウッソは母の死を報告しながらも父が変わってしまったことに動揺していた。しかしピピニーレンの宇宙艦隊が押し出してきた時、ウッソは父親の前で自分の成長した姿を見せ父親の気を引こうとしていた。鮮血は光の渦に。シールドで押しつぶそうと言ったって。助けてくれた。誰？オデロにトマースさんか。ちゃんと僕を見てくれているんだ。すごいよ。うっそ、点数稼ぎをさせてもらったぜ。だけど嘘、親父さんが見てるって言うんで張り切りすぎてるんじゃないか。張り切りすぎ？そういうことで気持ちは弾んでいないよ。パイロットとしてちゃんとやってみせないと父さんはきっと叱るんだ。手強い艦隊です。第一次防衛ライン突破されています。田代大佐の主抜点は動いてないようだな。そのようです。本艦の後方4戦闘距離に集結したままです。こちらが援護を求めるまで動かぬということか。第二次防衛ラインまで後退する。敵艦隊は交代をかけている。オデロさん、トマースさん、分かってるよね。分かるわけないっしょ。ベスパだっていくつも艦隊があるんだ。合流させたら厄介になる。目くらまつの機雷が撒いてある。うっそ、もういいわ。ここまで押し込めば十分よ。交代しましょう。けどラステオ艦隊の後方に別の艦隊がいるのよ。その艦隊があのお皿に乗ったモビルスーツのいる部隊らしいのよ。お皿にあった大型のモビルスーツ。鈴の音を出してるかもしれないモビルスーツ。それにその艦隊の後ろにあのエンジェルハイローとかいうリングもあるんだよ。でもさ、初めに出てきた艦隊がすぐに引っ込んだのはなぜなんだろう。こっちの数が多いんであったのさ。そうだね。そうなるとこの後の方が大変だよ。エンゼルハイローとかからも艦隊が出てくるんじゃないの？鈴の音もそちらの方から聞こえるみたいなのよ。でもさ、カルルは静かだね。どうしたんだろう。あの鈴の音、地球で聞こえていたのとは違うみたいね。人を怯えさせたり誘ったりしているみたいで。ずっと聞こえてるの？聞こえているというのとは違うわ。頭の中心でわかるの。はあ、俺たちあの皿付きのやつが見えている時以外は聞こえていないよ。ピニーデン司令はどこにいるのか。知るわけないだろう。ということは自分の部屋かい？何あれは。ギロチンにかけられそうになって以来、そういう声は怖いのだ。しかし聞こうとてエンジェルハイローのことは知らされなかった。カガチのやり方には疑問を感じるだろう。そうではありますが、前に出ろ前に出ろだけでは。聞こうとて停戦協定の後、クロノクルと一緒に地球クリーン作戦の任務を放り出して宇宙に戻ってきたのだ。
勝手であったのだ。なんだその妙な女は。ご挨拶でありますね、大佐。ルペシノでありますよ。次の戦いの前のリフレッシュタイムでね。援護は得られないということでありますか。そんなことは言っていない。先ほど言った通りエンジェルハイローを守る布陣は固めるのだ。所詮こちらを盾にするだけで。ルペシノ殿、パイロットスーツの上に羽織っているだけでなぜ悪い。しかし嫌いではなかろう。時と場所による。田代とカガチは共謀していたのか。あのギロチンは芝居だったのだ。このエンジェルハイローをザンスカールの国民や我々モトラット艦隊から隠すためにな。これが完成すれば巨大な脳波発信装置になるというが、これで人類を精神コントロールしようというのなら私たちで使ってさ。カガチ以下をコントロールするか。そりゃいいや。艦長を呼べ。作戦を練ろう。了解。大佐、話は聞いたがピピニーデンに好きにさせていいのかい？パイロット上がりに何ができる。私に当てつけるために働いてくれればそれだけリガミリティアの艦隊は叩いてくれよ。そうだね。その上で私がピピニーデンを叩くか。連邦軍の侵攻を迎えてシバッテン艦隊の位置まで我々が後退するのだ。そうすれば田代も動く。しかしあのザンネックが出てきますが。それは私が後ろからでも沈めてやるわ。その時は白いやつとかを巻き添えにできれば。面白いだろう。死に損ないの田代も沈められますな。新しいドレスは私好みのものを着てもらいたいな。そう言える資格は。男と女の付き合いの資格などは。戦争に勝って見せてからだよ。キスは若い子にしてもらいたいもんだ。男を本気にさせるのも手間がかかることだわ。完成したようね。ピピニーデン自らが使う戦闘司令用のモビルアーマービルケナル、使えそうじゃないか。パイロットのままでいれば気楽なものをさ。ミサイルポットをつけるぞ。素直に戦って強いか弱いかで人間の器量を測りたいものさ。ニュータイプなら分かってくれるね、坊や。敵宇宙艦隊が合流する前に敵の第一線を叩く。モビルスーツ発進後全艦で追撃する。味方のビームに当たるなよ。シュラク隊1番機ヘクサコニーフラッシュ行きます。2番機ヘキサミリエラカタン出ます。新型のビームシールドなんだって今頃。出力機の調整に手間取ってたんですよ。使えるのだな。バッチリです。パワーに振り回されないよう気をつけて。了解、やってみる。シュラク隊5番機フランチェスカ・オハラ行きます。今度は連邦軍の主力が前に出てくれるけど、お皿付きのモビルスーツの面倒はこちらで見ないといけないはずよ。分かっているつもり。ウッソは物干し竿を使ってみるってさ。ユカさんに任せるかもしれないって言ったでしょ。こっちに任せてくれてもいいんだぜ。そうだよウッソ。 V2 が強力だからって一人で戦うつもりになっちゃいけないよ。分かってます。ハローだっていますから。ハロー V2 出ます。流行る気持ちを抑えるのよ。いいわね。鈴の音に誘われたらいけないのよ。嘘。怖がってなんかいられない。あの父さんが僕がどう戦うのか見ているんだから。ベスパもしぶといよ。だけど押しているのはこちらだ。落ちろ落ちろ。ラステオに取り付けない。
何？助かるウッソ。タイヤを利用するのか。追いかけてみせれば敵の中へ紛れ込めるってわけか。あれはトマスなの？このままモトラット艦隊に近づければ。鈴の音どこだ？正面のモトラット艦のラステオ艦隊からじゃない。もっと後ろだ。エンジェルハイロー。トマス、オデロン・ユカタンは？マーベットさん、やっぱりこちらの方向です。間違いありません。下の部屋にいてね。またカルルに異常があったら教えてちょうだい。はい。よしよし、鈴が怖いって分かってしまったのね。すぐに静かになるからね。遅れた。ウォーレン、ミサイル援護。はい。大丈夫？カルル、大丈夫よ。おっぱい飲めば鈴の音なんか聞こえなくなるわ。いいぞ。この間に体を固定しないとね。そうだね。フランダースもママ欲しいのか？今度は2時の方向よ、姉さん。レンズキャッチ。マーベットさん、正面に退避。カレル。はい。すごい。宇宙に戻って感覚がシャープになってる。違うわ。こちらが引き込まれてるだけかもしれないのよ。引き込まれてる？しかもよ、なんかこう暖かくって土とか木とか地球で感じた暖かさ。姉さんの言う通りよ。カルルマンが泣いたり笑ったりするのも怖いからだけじゃないのよ。土とか木の感触が感じられる宇宙でウソたちは戦ってるの？言われればそうかもしれない。私には感じない。でも本当のことだってわかる。3つ目、来る。このシールドのパワーはこちらがオーバーヒートする。シールドの出力が大きいということはこのことだったのか。うわー！メインモニターをやられた。マニピュレーターもダメなのか。今の爆発はシュラクサイのヘキサに見えたけど、誰の機体だ？せっかくの新兵器を使いこなせなかった。ヘキサだってビクトリーをベースにしているんだ。機体のせいではなくて、結局私にパワーがなかったってことだ。あの子にならできるってことなのかい？嘘。なぜだろう？怖くない？ウッソという子に触れているからだろうか。綺麗だ。あと1時間持つかね。ホワイトアークのオデロかい。フラニーさんでしょ？空気大丈夫ですか？大丈夫だよ。怪我はないんですか？私の心配よりこのシールドを V2 に渡すんだよ。その後ろのやつですか？メガビームシールドは出力が大きいんだ。ヘキサでは使い切れないんだよ。敵かお！一石撃沈。あれ？敵だ！敵だ！敵だ！見つけたよ坊や。
おっぱいを噛んだ借りは返してもらうからね。なんだと、アインラットのリンゴを断ち切ったのか。嘘、大丈夫かい。メガビームライフルがやられましたけど、このまま押し込みましょう。コニーたちが前に出ているからね。はい。一番艦避難。戦列を離れていきます。よし艦長、これでシュバッテンの艦隊も戦闘に巻き込めるな。ああ、予定通り戦闘距離に入りつつあります。ここの指揮は任せる。出撃なさるのか。椅子を尻で磨くだけの男で終わるものかよ。出るべきであろう。敵艦の砲撃が届く距離に入っている。いや、ピピニーデンはまだ力を持っている。それは使い果たさせんと危険だ。押し込む速度が速い。これもご子息の働きが大きいからですな。いえ、敵の前衛のラステオ艦隊が後方の艦隊との合流を急いでいるからです。それだけではない。ご子息の力は認めてあげてよい。ありがとうございます。しかし強すぎる子を見るのは辛いものです。別人のようで。子は親を超えていくものだが、目の前ではやってほしくはないということですかな。後方の艦隊のさらに後ろにいる艦隊がエンジェルハイローよね。形が見えるわ。シャクティ、カルルの方はどうなの？あれからはずっとご機嫌よ。でも私もずっと遠くの鈴の音が聞こえるみたいなの。そう？近くにモビルスーツは？いないわ。嘘たち、どこへ行った？白いやつの左右から仕掛けよう。自分が正面からとどめを刺す。はっはっ。しまった！目くらましにかかった。坊や、とどめ！まだ動かない。それでこそと言いたいが、もう私の胸の中で眠りなさい。何？もう逃がさないよ、坊や。私の夢は私のものにするんだわ。僕がルペさんの夢？そうさ、一生懸命になる坊やは浄化されたもの。夢なんだよ、私の。迷惑です。なんとまだ。ユカさん、何？だから私の胸の中で私のものにおなり。僕はあなたの夢にはなれませんよ。僕は誰の道具でもないんです。お母さんをやりたいのなら自分で子供を産んでそれでやってくださいよ。モビルアーマービルケラウ出るぞ。メカニックは離れてくれ。司令、混戦中です。ヘルメットはつけてください。パイロットスーツさえ邪魔なのだ。怪我をするつもりはない。出るぞ。ルペシノのブルッケング。避けろ。そうだよ、坊や。つまらない男を相手にすることはないんだよ。そうだよ、坊や。つまらない男を相手にすることはないんだよ。前衛の艦隊が沈んだ。
あれはルペシノさんだった。ウッソ、大丈夫？はい、大丈夫です。連邦軍のモビルスーツ部隊が間に入ってくれたわ。リガミリティア艦隊は体勢を立て直す時間をもらえたわ。少しだけ交代します。ありがとうございます。ピピニーデンが沈んだのにエンジェルハイローのクロノクルはなぜ動かんのだ？エンジェルハイローに姉さんが来るとなればカガチに取り入るので忙しいんだろう。頭眼艦隊もだ。その前に私がケリをつけてやるよ、田代。そのためのギロチンのファラか。そう初めてのものを使いこなしたじゃないか。また？鈴の音なのかい？でもカサレリアで聞こえていたものとは違うようなのよ。ほら、よしよし。自分を無視する父に戸惑いながらも鈴の音に惹かれて戦場に飛び込んでいくウッソとシュラク隊。田代艦隊の攻撃にホワイトアークはエンジェルハイローに流されてしまいます。ダメよ、みんな早くまとまらないと。次回「機動戦士ビクトリーガンダム戦場の彗星ファラ」見てください。